神の御心のタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所はサムエル記第2、18章24節から33節までです。오늘은 하나님의 마음이란 제목으로 말씀을 전하겠습니다. 사무엘하 18장 24절부터 33절 말씀입니다. はじめに日本語でお読みいたします。ラビデは二つの門の間に座っていた。見張りが城壁の門の屋根に登り、目を上げて見ていると、ただ一人で走ってくる男がいた。見張りが王に大声で告げると、王は言った。ただ一人なら吉報だろう。その者が次第に近づいてきたとき、見張りはもう一人の男が走ってくるのを見た。見張りは門営に叫んで言った。一人で走ってくる男がいます。すると王は言った。それも吉報を持ってきているのだ。見張りは言った。先に走っているのはどうやら祖族の子アヒマーツのように見えます。王は言った。あれは良い男だ。良い知らせを持ってくるだろう。アヒアマツは大声で王に、ご機嫌はいかがでしょうかと言って、地にひれ伏して王に礼をした。彼は言った。あなたの神、主が褒めたたえられますように。主は王様に手向かった者どもを引き渡してくださいました。王が、若者アブシャロムは無事かと聞くと、アヒマーツは答えた。ヨアブが王の家来のこのしもべを使わすとき、私は何か大騒ぎの起こるのを見ましたが、何があったのか知りません。王は言った。脇へ退いてそこに立っていなさい。そこで彼は脇に退いて立っていた。すると、主人が入ってきて言った。王様にお知らせいたします。主は今日、あなたに立ち向かうすべての者の手から、あなたを救って、あなたのために正しい裁きをされました。王は主人に言った。若者、アブシャロムは無事か。主人は答えた。王様の敵、あなたに立ち向かって害を加えようとする者はすべて、あの若者のようになりますように。すると王は身震いして、門の屋上に登り、そこで泣いた。彼は泣きながら、こう言い続けた。我が子、アブシャロム。我が子よ、我が子アブシャロム。ああ、私がお前に代わって死ねばよかったのに。アブシャロム、我が子よ、我が子よ。 아멘. 그때 다윗은 두 성문 곧 앞문과 바깥문 사이에 앉아 있었는데 파수꾼이 성문의 지붕 위로 올라가서 성벽 위에서 멀리 바라보고 있다가 어떤 사람이 혼자 달려오는 것을 보았다. 파수꾼이 큰 소리로 이 사실을 왕에게 알리니 왕은 혼자 오는 사람이면 좋은 소식을 전하는 사람이다 하고 대답하였다. 그 사람이 점점 더 가까이 이르렀다. 파수꾼이 보니 또 한 사람이 달려오고 있었다. 파수꾼이 큰 소리로 문지기에게 또 한 사람이 달려온다 하고 외치니 왕은 그도 좋은 소식을 전하는 사람이다 하고 말했다. 파수꾼이 또 알렸다. 제가 보기에 앞서서 오는 사람은 달리는 것이 사독의 아들 아히마우스가 달리는 것 같습니다. 그러자 왕이 대답하였다. 그는 좋은 사람이니 좋은 소식을 전하러 올 것이다. 아히마우스가 왕에게 가까이 이르러서 평안하시기를 빕니다. 하고 인사를 드리며 얼굴이 땅이 닿도록 왕에게 절을 하며 아뢰었다. 높으신 임금님께 반역한 자들은 없애버리시고 임금님께 승리를 안겨주신 임금님의 주 하나님을 찬양합니다. 왕이 그 어린 압살롬도 평안하더냐 하고 물으니 아히마아스는 임금님의 신하 요압이 이 종을 보낼 때 큰 소동이 있었습니다마는 무슨 일인지는 모르겠습니다. 왕이 물러나서 곁에 서 있거라 하고 말하니 그는 곁으로 물러나서 서 있었다. 바로 그때 그 에디오피아 사람이 들어왔다. 에디오피아 사람이 왕에게 아뢰었다. 높으신 임금님께 기쁜 소식을 가져왔습니다. 주님께서 오늘 임금님께 반역한 자들은
없애버리시고 임금님께 승리를 안겨주셨습니다. 왕이 에디오피아 사람에게 물었다. 그 어린 압살롬이 평안하더냐? 에디오피아 사람이 대답하였다. 높으신 임금님의 원수들을 비롯하여 임금님께 반역한 자들이 모조리 그 젊은이와 같이 되기를 바랍니다. 왕은 이 말을 듣고 마음이 찢어질 듯이 아파서 성문 위에 다락방으로 올라가서 물었다. 그는 올라갈 때 내 아들 압살롬아, 내 아들아, 내 아들 압살롬아, 너 대신에 차라리 내가 죽을 것을. 압살롬아, 내 아들, 내 아들아 하고 울부짖었다. 아멘. アーメン。世界中の皆様、愛しています。愛しています。サラハ 예, ミだ。 사랑합니다. 私にはアルコールの依存症だった兄様がいました。兄は酒のために家族に多くの傷と苦しみを与えました。しかし、彼の人生は自殺で終わってしまいました。今でも自殺した兄のために流れた親の涙を覚えています。その姿を思い出すと、親の愛ほど偉大な愛はないと告白せずにはいられません。もちろん、世の中のすべての親がそうであったなら、どんなに良いことでしょうか。しかし、現実はそうではありません。ユスでは苦しいと、自分の苦しいという理由で、多くの負債と多くのもう経済の問題で、子供と共に命を絶つ親の痛ましい知らせを耳にします。このように、この世の愛には限界があります。聖書はそれよりももっと大きく完全な愛を語ります。それは主イエス・キリストが私たちのために示されたアガペの愛です。アガペの愛と聞くと他の愛もあるではないと思うかもしれません。新約聖書にはいくつかの種類の愛が登場します。もちろんそれを献身や友情といった言葉に置き換えて翻訳することができますが、私たちの国、韓国と日本の聖書ではすべて愛と訳されています。今日読んだ箇所の旅でのように、親が子に注ぐ本能的な愛情を指す愛があります。聖書はそれをストロゲの愛と呼びます。また別の愛として、イエス様がペトロに3度、あなたは私を愛するかと手ならとき、はじめと二つ目は、質問はアガペ、愛するのか、アガペの意味の愛でした。しかし、ペテロはずっと答えはピリアの愛で答えました。ピリアの愛とは、友人の間で友情の信頼の意味を持つ愛です。最後のイエス様の質問では、ピリアで尋ねられました。ペテロは、この時、心を痛めて、主よ、あなたが一切のことをご存知です。あなたは私があなたを愛することを知っておいてになりますと答えます。ペテロは悟りました。自分は決してアガペのような愛を持つことはできないと悟ったのです。イエス様はそのようなペテロのためにもう一度ご自身を低くされました。ピリアの愛にまで下られたのです。
しかしそれはただ帰国されたということでしょうか？イエス様はピリアで言われましたが、その中にはアガペが含まれています。そこがヨハネの福音書15章13節14節にあります。先生よろしくお願いします。はい。人がその友のために命を捨てるという、これよりも大きな愛は誰も持っていません。私があなた方に命じることをあなた方が行うなら、あなた方は私の友です。 아멘. 사람이 자기 친구를 위하여 자기 목숨을 내놓는 것보다 더 큰 사랑은 없다. 내가 너에게 명한 것은 너희가 행하면 너희는 나의 친구이다. 아멘. アーメン。예수様の愛はストロゲであるとピリアであるとすべてのアガペの愛を含んでいます。今日読んだダビデの嘆きは人間の親が持つことのできる最後の愛、つまりストロゲの極示を示しています。향각した息子であっても、最後まで我が子アブサラムと呼ぶその声には、父の愛が込められています。しかし当時、この愛は人間的な限界の中にとどまってしまいました。ダビデは、私がお前の代わって死ねばよかったのに、너 대신에 차라리 내가 죽을 것을 또 욥이 마시다가 사케비 마시다가彼にはそれができずしてはならなかったのです。人はこの命、すなわち生命に対して何の権限も持っていないからです。しかし神は実際にそのことをなさいました。息子の代わりに死にたいと願ったダビデの心は十字架で御子イエス・キリストをお与えになった神のアガペの愛を表しています。聖書は神と私たちの関係を親と子の関係で表すことが多くあります。だからこそ神は親たちに子を愛する心としてアガペに最も近いストロケの愛の心を与えられました。私たちが生まれた最初に触れる愛がアガペの愛を短いに感じられるということは恵みです。そのことによって自然に神への向かうようにされているのです。それが私たちが幼児バプテスマを行うの時に親たちに要求されることです。親が子供に信仰を継承するという約束ともに信仰共同体の中で子を養い育てる責任を神と信徒たちの前で違うの、時なのです。今日私たちがダビデの涙の中でより大きな愛、すなわち神の父なる御心を映してみなければなりません。今日の本文はダビデの息子アブサロムの最後の場面を記しています。アブサロムは美しい姿をした人気のある幼児でした。しかし彼は父を裏切り、自ら王になろうとしました。私たちの同じです。民の御心を奪いました。私たちの聖書では、
心を盗んだ、마음을 훔쳤다 또証言されています。ついに彼は軍を起こしてダビデを追い出そうとしました。戦い始まった時、ダビデは民は皆王が隊長たちに全部に特別な命令をしました。アブサロムを寛大に扱い、この命令はアブサロムの殺してはならないという意味でした。しかし、戦いの最中、アブサロムはラバに乗って逃げる途中に大きなカシの木の枝に髪が引っかかり、蝶釣りになってしまいました。その時、ヨアブは兵士たちにためらうことなく、アッサロムを殺されました。勝利の報告とともに、アッサロムの死の知らせを聞いたダビデは、喜びませんでした。王として敵を取り除いたという理由の安堵もありませんでした。むしろ王宮に戻り、大声で泣き叫びながらこう言いました。先生、よろしくお願いします。はい。我が子アブシャロム、我が子よ、我が子アブシャロム。ああ、私がお前に代わって死ねばよかったのに。アブシャロム、我が子よ、我が子よ。내 아들아 아사로마, 내 아들아, 내 아들아 아사로마, 너 대신 차라리 내가 죽을 것을. 아사로마, 내 아들아, 내 아들아. 私が見た親たちの涙がこの涙です。同じ涙です。この場面は、반각した息子なおも、반각者ではなく、我が子と呼ぶダビデの心を示しています。この世の王たちは、子供が反逆を起こすの容赦なく処刑しました。新約時代のヘレド大王、イエス・キリストが誕生の時で王様でした。見てください。彼は王位を奪われることを恐れて、妻と3人の息子までも殺しました。自分の妻と3人の息子を殺した彼がイエス様が王として来られたという話を聞いて、黙っていられてでしょうか。ヘロデ王は愛よりも権力を選んだのです。この知らせを聞いたアウグストスは、ヘロデの息子として生きるより、彼の豚として生きる方がましたと言ったほどでした。しかし、ダビデは違いました。最後まで、アッサロムは我が子、我が子と呼びながら泣きました。権力者ではなく、父として残ったのです。この世の親の愛はこのように偉大ですが、どうする子供で、子供できないの限界があります。しかし、ただ、父なる神様だけが一人子お与えになる完全な愛を示されました。そしてこの涙は人間の父愛を超えて罪によって滅びるの道に立つ私たちに向けられた神の父なる神を映す鏡となります。以前に実会の中で国会が特別であるとお話ししたことを覚えていますか。あなたの父母を敬えという戒めは単なる
家庭に隣人の教えではなく、神と私たち、そして隣人との関係までも含む戒めです。聖書は神と私たちの関係はしばしば親と子の関係として描きました。ルカの福音書に出てくる啓示に見ると、このアダムは神の子である。アダメ비는 하나님と記されています。これはつまり神が私たちの本当の父であることで明確に示しています。啓示のとは父の父を例るものですが、結局私たちの根である源であるのは神ご自身であるという事実を忘れてはなりません。ですから、誤解は単に人間の親を敬うという意味だけでなく、誠の父である神様を覚えるという意味も含まれています。法と息子の例えを思い出してください。父を離れ、神様を離れ、法とに生きて息子は結局滅びるの道を歩みましたが、父は最後まで待っておられました。息子が遠くから帰ってくるとき、父は神様は靴も履かずに走り寄って抱きしめました。このように神様はいつも私たちが帰ってくるのを待ち、父と子の関係を待つことを望んでおられます。ですから、私たちが福音を伝えるとき、この事実ははっきりと強調しなければなりません。神は単なる裁き主や支配者ではなく、私たちを待っておられる父なのです。父なる神は、私たちを子供するために限りなく待っておられます。しかし、神の家に入るためには、必ず門を開けて入らなければなりません。その門こそがイエス・キリストなのです。ヨハネの福音書はこう語ります。先生、読んでください。はい。しかし、この方を受け入れた人々、すなわち、その名を信じた人々には、神の子供とされる特権をお与えになった。 그러나 그를 맞아들인 사람들, 곧 그 이름을 믿는 사람들에게는 하나님의 자녀가 되는 특권을 주셨다. 아멘. ですから、4つの宝飾は、第4の宝飾は、このことを強調しています。私たちはイエス・キリストを受け入れなければなりません。そうしてこそ、父なる神の愛が私たちのうちに完成し、誠の子供となるのです。しかし、多くの人は、この受け入れる瞬間で立ち止まってしまいます。あなたの信仰と私の信仰は違う。私たちは最後に、あなたは必ずイエス・キリストを受け入れなければなりませんと話したとき、あなたの信仰と私の信仰は違うと言いながら、父の家の門の前で来ていながら入ることを拒むのです。しかし、イエス・キリストを受け入れる者には驚くべき祝福が与えられます。もう一度読んでください。はい。しかし、この方を受け入れた人々、すなわち、その名を信じた人々には、神の子供とされる特権をお与えになった。
그러나 그를 맞아들인 사람들, 곧 그 이름을 믿는 사람들에게는 하나님의 자녀가 되는 특권을 주셨다. 아멘. この特権はケチって人間の選択から、氏ったものではありません。私たちは自分の話、方ではなく、神の恵みを求めながら、福音を伝えなければなりません。そのため、ヨハネの福音書はすぐに告げて言います。先生、よろしくお願いします。はい。この人々は血によってではなく、肉の欲求や人の意欲によってでもなく、ただ神によって生まれたのである。 이들은 혈통에서 육정에서나 사람의 뜻에서 나지 아니하고 하나님에게서 났다. 아멘. つまり私たちが神の子供となったのは全く神の恵みによるのです。私たちが選んだのではなく、神様が先に私たちを近づいてくださったのです。神は私たちの心の壁を先打ち壊してくださいました。福音を拒む人々の中にも一中の日が神のもとに帰る人々がいます。そのことを私たちはホセアを通して見ることができます。ホセア預言者の子供たちの名前は神が直接お告げになりました。イズレエル、ロールハマ、ローアミです。しかし、この名前の中で、ロールハマとローアミという名は、世の人が決して告げないような名前です。数年前で日本の悪魔と名前がありましたけど、この人がおかしいな人です。ホセアの預言者、見言葉が与えられたとき、神様の心がそのロルハマ、ロアミの名前の中に込められていました。ロルハマはあなたを憐れまない。ロアミはあなたは私の民ではないという意味です。これだけを見ると、神様がイスラエルの見捨ててたように見えます。しかし、神様は彼らが帰ってくるのを待っておられます。先生、よろしくお願いします。はい。イスラエル人の数は海の砂のようになり、測ることも数えることもできなくなる。彼らは、あなた方は私の民ではないと言われたところで、あなた方は生ける神の子らだと言われるようになる。 그러나 이스라엘 자손의 수가 바닷가의 모래처럼 많아져서 얼마나든지 아무도 되어보거나 세어볼 수 없을 때가 올 것이다. 그때가 되면 사람들이 너희를 노암미라고 부른 땅에서 살아계신 하나님의 자녀라고 부를 것이다. 아멘. 父と子の関係と会うことして、くださるのです。あいつろ兄弟姉妹の皆さん、神の父は今も家を出た子供たちが帰ってくるのを望んでおられます。家を出た親の姿を見たことがありませんか？私があります。学生の時、一時的に家を離れることはあるかもしれません。短い期間であっても悲しいものです。私はその姿を5年間経験しました。お正月やお盆のたびに今回は帰ってくるだろうと思いながら温かいご飯、茶碗を布団で覆っておく母親の姿を見たことがあります。5年間ぶり。
5年ぶりに家に帰ってきた時の両親の涙を私は覚えています。ダビデがアブサロムの生存を願いながらも、結局死んだという知らせを聞いた時の涙と嘆きを思い出してください。ダビデのその涙と嘆きは、父なる神様の涙と嘆きとして見えませんか？私たちの最善を尽くして、一人の魂を救う信徒となることを願います。アメン。アーメン。今も家を出た息子たちを待っているの父なる神様の心で、私たちにいつもいつもその中で恵みを受けるのイエス・キリストの恵み、神の愛、聖霊の慰めと交わりがエデン福音教会の生徒の上にありますように。アメン。アーメン。